こんにちは、モーリーです。旅は自己投資ということで、今回は淡路島の中でも南淡路にあるホテルニュー淡路プラザ淡路島別邸空の宿泊機を徹底紹介いたします。数あるホテルに泊まる中でいろいろと盛りだくさんの宿はありますが、このお宿は離島ならではの何もしない贅沢を充実の施設と料理で堪能できる、まさに大人の穴場旅行先でした。人生の節目や日常に疲れた時など、一生に一度は体験してほしいお宿です。最後まで見ればその理由がわかります。ぜひ大画面でゆっくりご覧くださいませ。それではどうぞ。多彩な絶景に出会える丘の上の楽園プラザ淡路島別邸空。緩やかに流れる時間と表情豊かに移り変わる景色を堪能し、何もしない贅沢ができる岬に立つヒーリングリゾート鳴門海峡、そして大鳴門橋を望む眺望を心ゆくまで楽しめる南淡路の楽園が極上の休日感覚をもたらしてくれます。お食事は臨場感あふれるライブキッチンダイニングや福良湾や鳴門海峡を眺める和風ダイニングで、福良漁港に水揚げされる新鮮な魚介類、淡路島の海の幸、海女吹き上げの畑で収穫される旬の野菜や山の幸をふんだんに取り入れたディナーやモーニングビュッフェが楽しめます。露天風呂の泉質は高い保温保湿効果を誇る 100% 天然自家源泉の療養泉南淡路温泉。内風呂では美人の湯として名高い塩崎温泉も堪能できます。アクセスは海に囲まれ旅行気分を思う存分堪能できる上に、様々な交通手段で気軽にアクセスできる絶好のロケーション。車で神戸から約80分、大阪からは約105分、高速バスで神戸三宮から約95分、福良バスターミナルからはホテルへの無料送迎もあります。神戸、大阪の主要駅や主要空港からはリーズナブルな特別契約タクシーも運行中です。それでは緩やかに流れる時間と癒しの景色を一緒に楽しみましょう。さあ、こんにちは、森です。旅は自己投資ということでですね、今日は久しぶりの淡路島ですね。僕の地元兵庫県にある淡路島の、兵庫県民だったら誰もが知ってるホテルニュー淡路さんの系列ですね。ホテルニュー淡路プラザ淡路島別邸空というところを今日は撮影しに行きたいと思います。淡路島の中でも南淡路にありまして、ここも南淡路温泉郷ということで温泉がありまして、鳴門も近いですね。渦潮だったりとか素晴らしい場所になっておりますんで、ここを知らなかった方も、特にね兵庫県民の方以外は知らない人も多いと思うんですよ。でもここもね、本当に大人の穴場旅行として非常に最適だと思いましたので、今日は何もしない贅沢というかね、そういったことを楽しみたいと思います。それでは行ってきます。はい、この辺ねちょっと車走らせてますが、ちょこちょこねなんかいろんな宿もありそうで、ここはね割と内海になるんかな。結構海は綺麗ですね。なんかね琵琶湖を思わせるような、なんかこう湖のような穏やかな海がねこう見えております。めちゃくちゃ楽しみですね。いやー、淡路島のね宿いっぱいあって、ずっと撮りたいなと思っときながらね、なかなか、声もかからず、はい、ようやくです。嬉しいですね。なかなか秘境感のあふれる感じの、道です。いやすごいですね。これは景色綺麗そうだし、ちょっと島の中でも山の上というか峠道をこう登ってるような感じで、書いてますね。プラザ、淡路島ホテルニュー淡路で、この辺はキャンプ場とか、和コードの広場公園とか海釣り公園、メガフロートとかいろいろありますね、ここら辺。うわー、なかなか絶景ですね。もうここら辺で空気がすごい綺麗ですね。ワクワクしてきました。おお、すごい風車が見えます。見えてきましたね。おそらくあれですね。ここですね。到着しました。憧れです。兵庫県民の憧れ、ホテルニューですね。ホテルニュー淡路プラザ淡路島。
さあ到着しました。素晴らしいですね。綺麗な空気がね流れております。これはねちょっと動画では伝わらないかもしれないですけど、静かで穏やかで綺麗な空気、もうこれだけでも来た価値があるなって思いますね。それが兵庫県の人だったらね、もうほんの1時間も車走らせれば来れるっていうのは素晴らしいですね。こちらはロビー奥のティーラウンジになっておりますね。洗練されてます。かなり開放的なねビューになっておりまして、鳴門大橋も見えてますね。玉ねぎもやっぱ売ってますね。淡路のねお土産のことが全然知らなかったな。オニオンスープも売ってる。淡路のお土産の種類めっちゃ多いな。玉ねぎがメインとなって、あとチーズケーキとかもねあります。そして鳴門金時とかね、鳴門の方のお土産もあります。お線香も生産量全国7割も占めてるんですね、淡路島。すげえ線香売ってますね。考える玉ねぎ、どういうこと？考えるモーリー発売しようかな。淡路ビールもありますね。グランプリ受賞って書いてある。ジャパンフードセレクション2023年5月度。めっちゃ種類ある。こういうドリンクを飲むことできるんや。美味しそうなケーキも売ってるじゃないですか。コーヒーもうまそう。コーヒーじゃないわ、ティーか。はい、それではですね、今日僕が泊まる部屋はこの天空あけぼのという部屋になります。これはね2023年の12月26日にリニューアルされたそうです。楽しみですね。僕の誕生日の次の日です。はい、こんな感じの入り口、ちゃんと車椅子の方でも入れるような感じになってますね。広々とした入り口、そしてこうもう普通のねなんか一軒家にお邪魔したような感じがするぐらいですけども、まずちょっと奥からね行ってみましょうか。このような感じで入っていきますと、こちらリビングになりますかね。素晴らしいですね。素晴らしい空間。いやもう景色がいいですね。いやー素晴らしい。そして広めのソファーですね。もうここでも寝れるやんソファーいきなりありますね。めっちゃいいじゃないですか。そして奥にはソファー、オットマン付きで、この優雅にねこのビューを眺めながら座ることができるようになってます。そしてでかい、これは何インチ、めちゃくちゃでかいテレビがついてて、その横に iPad ありますね。いやこの机もすごい形ですね。一般の家庭だとなかなかちょっと手にしづらいような形のテーブルになっております。そしてこのソファーに今座ってみます。座ってみるとこんな感じ。鳴門大橋がめっちゃ見えます。鳴門大橋が見えます。素晴らしいですね。はい、そしてその後ろ側にはですね和室の空間があります。この和室もすごいですね。いやーもうここだけでもね雑魚寝できます、雑魚寝は嫌な方多いかと思いますけど、僕はもうここでも寝れます。ここでも寝れるやん和室ですね。でこの奥にクローゼット代わりになってますね。そして館内着ですね。
この館内着を着て宿の中を歩くことができると、この館内着で過ごすことができると書いてますね。テラスへ出られる時はご利用くださいみたいな。これはちょっとあれか、館内着じゃなくてその寒い時に着るやつですね。そしてこの下に館内着あります。でパジャマもご用意できるというふうに書いてますね。もう至れり尽くせりですね。何も持ってこなくていい、そんな感じです。これを着て、食事にも出かけるということができますね。いやー素晴らしいですね。こちらにもね大きめのテレビ画面があってすごいですね。このソファーもすごいですね。持って帰りたいですね。これ3つあるから1個ぐらい持って帰っても分からへんのちゃうんか。絶対ダメですよ。そういうことをしてはいけません。徳を積んでいかねばなりません。徳島が近くにあるだけにな。そしてこの奥の部屋行きましょう。そして入り口のところにはね絵も飾られてますね。品のある絵が飾られております。そしてこの部屋に入っていくとここがベッドルームみたいになってるんですね。本当になんかここはもう一つ一つがつながってるっていうよりはなんか一つ一つは個室として分かれてるような間取りになってますね。面白いね。本当に一軒家にお邪魔したようなそんな感じすらあります。もうここだけで一つの部屋やんちゃんと。いや素晴らしい。いやベッドもねふかふかで、この後ろ、これもなんかいいっすね。で枕元には時計だったりとかいろいろ置いたりできるようなものがあったり、コンセントとか USB もちゃんとあります。そしてアロマも用意されてますね。ホームキットアクセサリーが設定されて、何言ってんねん。こうやってこんな感じでねアロマも用意されてます。いいですね。そしてこちらにもでかいテレビ画面があります。すごっ。そしてここからテラスどうなんやって開いたカタカタだけやった。うわーこれすごい。こんな感じで旅がありまして、旅下駄ありまして、うわここでも寝れるやん。ソファーがバルコニーテラスにもある。これは2人寝れますね。セミダブルぐらいのサイズあるじゃないですか。うわーそして向こうにもこうつながってるんですね。なるほどなるほど。こんな感じで向こうにつながって、ここから先ほどの見えないここに出られるんですかね。閉まってるわ。開けといたらよかった。そしてこの景色、これはやばい。最高すぎる。でさっき見たテラスがあれになりますね。素晴らしいですね。そしてこちらに行きますよ。こっちがトイレになってますね。トイレもめっちゃ綺麗です。卵型のやつになってますね。これは近づいたら開くやつじゃないですね。でこっち入っていきます。来ました。これは洗面台になってます。2つありますね。素晴らしい。僕の姿もバッチリ映ってます。素晴らしいですね。そしてこの辺りはよく見る感じのものになってますが、一通りのものはやっぱ揃ってるって感じですね。そしてこれはヘッドバンドとかシートマスクなんかもあるし、歯ブラシとかね、その辺りもありますし、これはマーガレット・ジョセフィンというものがありますね。詳しい人教えてください。そしてコップもこっちにあって、ティッシュがあって、何かあります。これはなんか上品な綿棒と、コットンが詰められてる、なんかマシュマロみたいな感じ。そしてその下にまたこれバスローブみたいなものとかも用意されてる。めっちゃいいですね。寒くならないように洗面台の暖房だったり体重計もあります。そしてここがシャワールームというか体を洗えるような場所になっておりますね。ここは本当に1人分のサイズになってまして、その奥行きます。大本命来たー。客室露天風呂。なると大橋見えます。これは素晴らしい。うわ匂いもめっちゃいいわ、ちょっとこう濁ってて、南淡路温泉ですね。自家源泉を使ってると言ってました。素晴らしい。いいとろみを感じる。ちょっと匂いもいいわ。そしてやっぱこんな開放的なんで虫も来ることもあるということで、その場合はこの網を使ってくれということで、その辺もなんか島のこう田舎感というか地方感もあっていいっすね。ただただ都会的でない、やっぱこう島の雰囲気にちょっとこう都会的なセンスが合わさってる。最高じゃないですか。景色に見とれてちょっと忘れてました。ここの引き出しとか開けてなかった。なんもなかった。こちらコップと私今淡路島にいますという、これはコーヒー、ドリップコーヒーですね、ありまして、あとマイティーリーフっていう紅茶が2種類ありますね。アールグレーとフルードアランジャーって何ていう文かわからん。英語まで読めなくなってきた。そしてこの下ケトルとかアイスペールとか急須がありますね。
急須があります。はい、そしてこうケンウッドのコンポ、これもなんかいいですね。今となってはなんかこういうものがある家とかも珍しいじゃないですか。いいですね。モーリーチャンネルの曲爆音で聴こうかな。そしてこのコーヒーカップおしゃれですね。なるみって書いてます。はい、そしてこの下はお茶ですね。また急須がありますね。そしてこちらは白山陶器って書いてます。はい、そしてこちらが冷蔵庫になってまして、はい、こちらもたくさんドリンクが入っております。これは無料なのか有料なのかと謎ですね。多分有料ですね。で水も2リットル用意してくれてます。磨かれて澄み切った日本の水。そしてこのメニューをちょっと見ましょう。ここに書いてるんじゃないですかね。特に書いてないな。どっかに書いてる？ここかな。あ、ここに書いてますね。やっぱり冷蔵庫の中身は有料ですね。はい、そしてドライヤーが初めて見るな、このパターン。シャープのドライヤーですかね。初めて見ました。プラズマクラスターって書いてますね。はい、それではね、今回僕が泊まる部屋ではないんですけど、ここもねめちゃくちゃいい部屋だなと思ったんで特別に見せてもらうことにしました。別邸のね天空の庭というお部屋になります。いやもうどっから撮っていったんや。すごいですねこれ。いやこれ普通のホテルのなんかこうスイートルームとはまた全然存在感の違う素晴らしい部屋ですね。もう入った瞬間からなんか違いますよね。どこかのこうお金持ちの家に入り込んだかのようなそんな空気さえある。ここ入っていくと、ざっくりだけ見ますけど、いやすごくないですか。もうこれだけでここでもう寝泊まりできるやんみたいな広さがあります。これでこちらにもテレビあって、反対側のこのソファーがある部屋にもテレビがあって、食器もなんかこうちょっとレトロさを感じさせますけど、なんかこう富裕層の方の家に入ったかのようなね、そんな空気さえ感じます。そしてここがベッドルームになってるんですね。屋根もねちょっと低めで、それがなんか逆にいい味出してますね。普通のホテルでこう屋根を今後どんどん高くする方向に行ってますけど、この屋根の低さがなんかちょっとこうレトロさも感じさせるんですけど、全然もちろんレトロじゃないですね。こんだけ綺麗なんで。そしてここが洗面台、こんな感じです。はい、そしてどっから見ていこうかな。これ開くんかな。ここはこうですね、こうですね。おお、これ外出るとなんということでしょう。これはやばいですね。これはすごい。しかも鳴門大橋も見えます。すごい絶景すぎる。これはいいですね。特別な空間すぎる。すごくないですか。はい、そしてこの洗面台の方から奥出ていきましょう。こここそこの部屋の真骨頂ですね。はい、ここがもう洗い場になってます。はい、洗い場になってまして、その奥ですよ。来ましたね。来た。これだ、すごい。まさに天空のこの鳴門大橋を眺めながらこのお風呂に入ることができる。素晴らしい。うわ、これ温泉もいい匂いするな。これは素晴らしいですね。これは至高の体験だわ。うわー。はい、こちらがねコーヒーとか紅茶とか全部用意されてますね。しかもなんかこの一つ一つの食器とかがめっちゃいいですね。なんかちょっと開けてみましょう。よくないですかこれ。なんかねちょっとこう新しいんですけどレトロ感も感じさせる絶妙なデザイン。いいですね。レトロなデザインなんですけど、こう iPad とかもねちゃんとあっていいですね。なんかお金持ちの家にお邪魔させてもらった感じです。呼んでくださいね、お金持ちの方々。僕行きますんで。はい、そしてこのお風呂はですね、なんと扉を開けるとさらにこう開放的な感じになりますね。見てください。素晴らしいですね。そしてね、昔はなんかこう手前の目隠しみたいなのもなかったらしいんですけど、やっぱりいろんなお客さんの声で、ちょっと気になるということでここの柵が設けられたらしいです。僕個人的にはもうこの柵ない方がいいですけどね。開放的で。でも十分、この橋を眺めながら入れるっていうのは本当極上の体験ですね。はい、トイレはこんな感じでした。さっき開いたんですけどね、閉めちゃいました。こんにちはした後でした。あとここも見てなかったな。ここはこういう感じですね。クローゼットもちゃんとあります。館内着も用意されてますね。
はい、こんな感じですね。ちょっとなんかこう温泉旅館を思わせるような、ものもしっかり用意されてますね。いいですね。離れの星と。はい、それではね、こちらも僕が宿泊する部屋ではないんですけど、ちょっと別のタイプの部屋ということで見させていただきます。離れのね、星という部屋になります。もうどっちから行っていいかね分からなくなりますけど、まっすぐ行きましょうか。おお、縦長でかなり開放的な部屋になっております。これもいいですね。なんか重要な会議が今から行われそうな、ね、そんな部屋になってます。このなんていうんですかね、この五角形12345、実際六角形ですけど、五角形に近いこんなテーブル自宅に買えますか？買えませんよね。そういう体験までできちゃう、ね、このレイアウトすごいですね。そしてこの反対側にはここも開放的ですね。もうここだけでも一部屋、ちょっと広い一部屋ぐらいねあります。贅沢やな。ここで過ごして、そしてベッドもあると。これは素晴らしい。いや、なんかね、このちょっとこっちの部屋になるとすごいね閉じられた空間になってて、こうプライベート感満載なんですけど、こっち側を向くとめちゃくちゃ開放的になって、プライベート感はもちろんあるんですけど、やっぱり違いますね。そしてもちろん鳴門大橋見えてます。淡路島に、兵庫県淡路島にいながら徳島も見えるという贅沢な作りになってますね。そしてこれ中入っていきましょう。扉もなんかいい感じですね。はい、扉入っていくと、こんな感じでコップ多いな。何人泊まれる？6人泊まることも想定されている感じですね。はい、そしてこういう、アメニティとかありまして、そして来た露天風呂、客室露天風呂ですね。はい、ここに洗い場があって、来ました。来たー。これもいいな。素晴らしい。贅沢だな。いや本当にね、平日でも結構この別邸の方とか離れは予約が埋まってることも多くて、当日急に来られるお客さんもいるということを伺ってます。すごいですよね。いやこれも本当開放的なね景色で、すごいですね。これか、素晴らしい景色ですね。いや静かですよ。こんな贅沢な空間なかなかないですね。そしてここなんか隠し扉みたいなのがあるけど、これはあかんね。素晴らしい。いや静かですよ。はい、そしてもう一つね部屋取らせていただきたいと思うんですけど、ここは、803号室最上階の部屋なんですけど、一応下から2番目の部屋ということでね、やっぱりちょっといい部屋すぎて私には無理みたいな感じで思う方もいらっしゃると思います。僕もそういうタイプなんで、やっぱね安い部屋はどんな感じなのっていうのを見たいじゃないですか。でこれです。いや全然いいじゃないですかね。これで下から2番目ですよ。これで良くないですか？僕全然これでいい、ね、しかもちゃんとビューも鳴門大橋めっちゃ見えます。これ全然いい部屋。いや素晴らしいですね。多少ね古さは感じさせますけど、全然いいですね。そしてそうか、客室露天風呂がないんか。はい、このような洗面台になっておりまして、で、普通の浴室があるような感じになってますね。ただちゃんとお風呂はお風呂で、温泉は温泉であるんで、そこに入りに行けばね全く問題ない。いや全然いいじゃないですか。これ素晴らしい。でここだったら、安い時であれば1人2万円台前半ぐらいで泊まれるということですね。はい、それではね次取らせていただく部屋は一番リーズナブルな部屋になっておりますね。リーズナブルな部屋っていうからね、なんかそんないい部屋じゃないんじゃないなと思うんですけど、見てください。全然いいじゃないですか。普通のホテルよりめちゃ広いですよ。このベッドからこのくつろぐ空間もしっかりありますし、そしてなんといっても鳴門大橋が見えるビュー、これは確保されてるんですよ。一番安い部屋とはいえ。でここだと朝夕ご飯付きで1万円台で1人
泊まることができるということで、よくないですか？朝夕付きで1万円台だったらね、そしてこんな非日常の体験ができるんだったらいいと思いますけどね。そして合わせて南淡路の旅とか、鳴門の旅とか、ね、また動画僕も出したいと思います。そしたらそれも参考にしてもらって、ここ楽しめるかなと思うんでね。いやー素晴らしいですね。で洗面台はまあちょっとこうね古さはあります。全然十分です。ちゃんと一切浴室で大浴場があるんでね、はい、こんな感じになってます。はい、もしかしてここのお風呂ってお風呂広いな。もしかしてこれビューいいんかな。向こう側が閉じられてるから見えないな。はい、アメニティもあるし、はい、このようなね館内着もちゃんとありますから。それでは許可を得て撮影させていただきます。こちら男湯の方ですね。休憩室になりますね。休憩室もいいですね。はい、こんな感じで脱衣所も見させてもらいます。サウナもありますね。フィンランドサウナというサウナもあります。おお、あったかい。サウナもこんな絶景を見ながらサウナ入れるんですね。めっちゃいいじゃないですか。サウナって大体ねなんかちょっと密室なんですけど、景色見ながら入れていい。洗い場もなんかちょっと開放的ですね。やっぱ窓があって、おお、これ水風呂かな。水風呂があって、ああいいっすね。もうすごいすごい。いやー景色いいっすね。めっちゃいい感じで、こっちから露天に行くことができますね。でこの露天は結構深いんですね。110センチもあります。深湯になってますね。いいですね。めっちゃ開放的。これめっちゃいいじゃないですか。丸見えやけどめっちゃいい。これぞ天空の湯って感じ。ここもいいですね。これはいいわ。じゃあ女湯も見させていただきます。ちゃんと許可を得てますからね。これが女性用の休憩室ですね。これ若干違いますね。見える場所も違う。鳴門大橋のところじゃない方向性ですね。はい、洗い場がこんな感じであって、こんな感じで、これは開放的ですね。いろんな方向に行けるようになってるんや。こっちからも出ることができる。でこっちから露天に出ると、これもいいじゃないですか。開放的。もういいですね。素晴らしいですね。ちゃんと鳴門橋を見ながら入ることができる。ここもすごい。こんな感じで爽快な、これもいいですね。なかなかインパクトのあるお風呂になってます。これはいいですね。鳴門大橋。鳴門大橋の下渦潮出てるやん。渦潮出てますね。潮の流れも見えます。これはいいな。一番安い部屋に泊まってもこのお風呂入ることできますからね。全然十分やん。お風呂上がりにハーブティーと黒豆茶もいただくことができます。嬉しいですね。そしてこちらがですね、別邸と離れ使った人だけが使えるラウンジになります。めっちゃ雰囲気あるラウンジですよね。12時までね使えることができまして、昼の時間はこのようなソフトドリンク系ですね。コーヒー、紅茶、そしてお菓子もちょっとありますね。おしゃれに並べられてますね。そしてなんと飲むヨーグルトとプリンと淡路島の牛乳まであるじゃないですか。これはすごい。これはいいですね。はい、チェックインのね2時から夜の12時まで使うことができまして、なんと夜の8時からね夜の12時まではお酒も出ると最高じゃないですか。ここがねもう一つ使える4階のラウンジですね。もうちょうど誰もいない。もういいですね。コーヒーの匂いがしてめっちゃいい感じです。ゆっくりくつろげますね。ここもこういったお菓子なんかも淡路島牛乳とかプリンとか全部あります。
めっちゃ良くないですか。ドリンクが若干違うっていう風にお伺いしましたけどね。でもオレンジジュースもあるし、アイスハーブティー、これは向こうになかったですね。こうやってね、デカフェのアールグレーとかいろいろできますね。プリン用意されてますね。本当に今日昼ご飯食べてなかったからプリン食べようかな。淡路島牛乳で作るカフェオレの作り方とかも書いてる。いいっすね。コーヒーとプリンいただいちゃいましょうかね。そしてなんとマッサージチェアまである。なんて贅沢なんや。そしてもちろんね、ビューはナルト橋見えてます。最高っすね。もう誰もいないうちにやろう。さあこれやるか。淡路島牛乳で作るカフェオレの作り方。淡路島牛乳を耐熱カップに注ぎ、電子レンジで1分間温めてください。コーヒーマシンにそのままセットし、カフェオレボタンを押してください。牛乳とコーヒーが混ざるようよくかき混ぜたら出来上がりですと。グラス間違えてた。危ねえ。早く間違えた。何も動かんぞ。何もならんな。スイッチが入らないですね。今日ついてそうですけど。壊れ？いや。これがちゃんと閉まってないからか。そう。取っ手のところが邪魔になってる。そういうことか。これ。いったかな。いった。罠でした。いい色。来ましたね。これは最高。淡路島牛乳を使ったカフェオレ。うま。砂糖も入れてないのに甘い。半端ないな。そして焼きプリン。食べ放題なんで50個ぐらい食べれるな。うまっ。優しい味やな。はい、それではね、誰でも使えるテラス、ソラテラスというところに行きたいと思います。日の出とか日の入りも見れるんですね。こんな感じの美しいテラスがあるんですね。いやー、面白いですね。これすごいデザインされてます。開放的で素晴らしい。ここは誰でも過ごせます。はい、ここでゆっくり、ね、本を読むのもいいし、ただただこう喋るのもいいですし、仕事するのもいい。めっちゃいいじゃないですか。うわー、気持ちいい。静か。ね、こういう静かさを感じるとやっぱりこう島に来てるんだなっていうのをね、やっぱこう脳内にこう理解させてくれます。素晴らしい、ね、なんだかんだ言ってここは島なんだと、島のなんかこう穏やかな時間の流れとかをここで体験することができますね。いや、いいなこれ。めっちゃいいわ。ね、超快晴ではないですけど、それでもここまでの開放感が味わえる。これは素晴らしい。なんとですね、嬉しいことにラウンジにあるね、このプリンとか飲むヨーグルトとかもう全然部屋に持ち込んでもらっていいって言われました。僕ラウンジでねカフェオレ飲みましたけど、そのカフェオレも作って部屋に持ってきて部屋でくつろぐみたいな過ごし方もできるんでめっちゃいいですね。やっぱりちょっとラウンジね、最初一人やったんですけど、その後にお客さん来られて、やっぱ僕もやっぱりちょっとくつろぎにくいじゃないですか、一人じゃないから。それをね持って帰って自分でここでやったらもっと上手な食レポもできてたのにな、ね、ちょっとラウンジで人いたからあんまり大きな声も出せないし控えめにやりましたけど、ここでやってたらもうちょっとの出てたけどな、まあしょうがないですね。いやー、いいっすね。天気もいいじゃないですか。いやー、すげえ。仕事もはかどりそうや。ちょっと温泉入ってから仕事しようかな。ちょっと今から温泉入るか。気持ちいい。最高ですね。ちょっとこれ遮られてるように見えるけど、ちゃんと景色見えますね。ちゃんとこの隙間から
鳴門大橋見えますよ。これいいわ。いやー、至高っすね。温度もちょうどいいわ。匂いもちゃんと温泉感感じられて、自家源泉流れてるだけあります。最高っす。最高。大浴場もね入りに行きますけど、やっぱこの自分のね、自分だけの空間でこうやってお風呂入れるのはいろいろ考えさせられますね。でちょうどね、今の時期は夕日がこう鳴門大橋に落ちる角度じゃないんですよ。で鳴門大橋にちょうど夕日が落ちるのは5月ぐらいって言ってました。だから5月ぐらいに来ればちゃんとこの夕日もベストショットで見れるかな。でもここでも十分ね、なんか夕日の落ちる、そうなんていうんですかね、雰囲気を味わえるんでいいっすね。もうこうしないと見えないですけど、こうしないと夕日見えない。それもいいじゃないですか。俺もちょっと塩分を感じるようなね泉質です。最高。こんな感じです。いやー気持ちいいな。そしてこの間からですね、ちゃんと鳴門大橋見えてます。見えるかな。このね、ちゃんとこの間から全然ピント合わんやん。どないなってんねん。そう、この間から全然ピント合わん。なんでさあ、こんな感じですね。こんな感じでこの隙間からも見えます。見てください。こんな感じで夕日も若干見えるし、鳴門大橋がちゃんと見えます。日本素晴らしい。ああ最高。ちゃんとこんな感じで夕日が落ちてるのが見えますね。素晴らしい。何も考えずに源泉が流れる音を聞きながら人生のことを考えるのもいいんじゃないでしょうか。特に何をするわけでもない、ゆっくりと夕日を眺めて、海を眺めて、鳴門大橋を眺めて、そんな時間も人生には必要なんじゃないでしょうか。そんなことも教えてくれるんですね。淡路島の旅はまさに旅は自己投資というわけですね。最高かよ。はい、最高のね夕日を眺めながらラウンジからいただいた飲むヨーグルトいただきたいと思います。うまそう。爽やか舌でいただきます。めっちゃ爽やか仕立てやん。もうその通りやわ。めちゃくちゃ爽やか。もっとなんか濃厚でドロッとした感じをね想像してたんですけど、めちゃくちゃサラサラで爽やか仕立てでした。まるで僕のようやな。爽やかやなね。爽やかな景色見ながら爽やかなヨーグルト飲む。至高っすね。いやートンビの声がします。トンビに狙われてるんちゃうのこれ。いやー素晴らしい。いやーめっちゃ静かやな。こんないいところが淡路島にもあるとは知らないことだらけですね。まさに大人の穴場旅行ですね。はい、日も沈んで素晴らしい色になってきましたね。素晴らしい。めちゃ静寂ですよ。ライトアップも美しいですね。邪魔になりすぎないぐらいのちょうどいいライティングがされてますね。やばいやばい、食事の時間やのにもうあと1分しかない。結構前もって準備してたはずやのに、なんでこうなってしまう。そう、食事に行きましょう。これですね。ありがとうございます。森岡モーリーチャンネルです。はい。こちらの部屋でいただくことになります。はい、こちらがメニューになってますね。お酒の種類もかなり豊富ですよ。ワインからビール、そしてカクテル、そして神戸灘の酒とか淡路島の地酒とかありますね。焼酎もあります。そしたら今日はビールからスタートして淡路の地酒にスライドするみたいな感じにしましょうかね。ワインは基本的に淡路島のものではなさそうなんでね。はい、じゃあアラカルトメニューも書いてますね。本日のステーキとか
ヒレ酒もあるんや。いいな。そうか、淡路ってフグも有名なのかな。はい、これがお品書きですね。まず一番奥で背の高い器に入っておりますのがタコと貝柱、穴子のジュレがけでございます。またその下、金色の小鉢が鉄皮のポン酢あえ、またそのお隣白い器が淡路牛のテリーヌでございます。はい、淡路ビールのピルスナーが来ました。2種類があるみたいですね。はい、それでは淡路ビールいただきます。ピルスナーいただきます。さっきもね、客室露天風呂入ってきたばかりなんでめちゃくちゃうまいやつ。うまいっすね。なんか普通の生ビールに比べるとすごいまろやかですね。まろやかできめが細かい感じ。ちょっとなんかこのドイツビール寄りというかね、そんな感じです。ちょっと海外に行った気分も味わえるようなビールになってますね。それではいただきますか。ハモのジュレ。うわ、やっぱ違うな。物がいいわ。タコもね、やっぱ明石とか近いから絶対うまいですもんね。歯ごたえも素晴らしい。タコそのままでもね、歯ごたえは素晴らしいのに、このやっぱジュレのね、上品な味が相まってその感動をね、数倍にしてくれますね。これはホタテか。ホタテもうまいな。歯ごたえが素晴らしいし、なんか一つ一つこう繊維を感じられるような上質な味ですね。こうやってね、料理とかその空間ですごい近い場所なのに非日常をね、こう演出してくれるんですね。素晴らしいね。さすがホテルニュー淡路グループだけありますね。歴史があります。もうね、どうやったら非日常をね、演出できるかっていう、もう全てを分かってる、知り尽くしてる。もうだから僕はもう体預けるだけでいいんですよ。もう勝手にね、非日常に連れて行ってくれるんで、ありがとうございますって感じですね。淡路牛、うまい。最高ですね。こう撮影しながらね、食べてると普通の人よりめっちゃ遅いんで、いつ持ってきたらいいですかみたいな優しく言われました。このフグいただきましょう。フグといえばなんか下関のねイメージでしたけど、下関とか能登とかのねイメージでしたけど、淡路も有名なんですね。酒進むわ。味付けが絶妙ですね。ポン酢とこのもみじおろしのねバランスが素晴らしい。次のお料理は平炊きを使用しましたワッフルワイヤルでございます。こちらお熱くなっておりますのでお気をつけてお召し上がりくださいませ。ワフロイヤル。ワフルワイヤルですね。ワフロワイヤル。ロワイヤルの洋風茶碗蒸しですね。なるほど。ありがとうございます。お出汁で作っておりますので、ワッフルとかありがとうございます。お持ちしますね。はい、それでは茶碗蒸しいただきたいと思います。いただきます。舌の上で転がすとうまい。なんか普通の茶碗蒸しも全然美味しいと思うんですけど、それのこう一歩奥まで攻めてくるって感じですね。さらにこう奥深い味みたいな。普通の例えば10段階あって、普通の茶碗蒸しだったら5ぐらいで終わってるところがなんか9ぐらいまでこう掘り下げてくるみたいな、そんな感じですね。綺麗。山口市で飲んだね東方美人うまかったですけど、これ宮古美人綺麗です。おっと危ない。普通の居酒屋みたいな感じで溢れさすところでした。今東方美人って言ったけど東洋美人でしたね。ちょっともう韓流スター混じってましたね。はい、それでは皆さんのように綺麗いただきます。すごいスキッとする味ですね。綺麗いいな。後味がなんかほぼほぼないみたいなぐらいスキッとしてる。かといってめっちゃ辛口ではないんですよ。辛口ではないのに
スキッとこうキレがある感じ、あと腐れない感じですね、まさに綺麗ですね。綺麗にこう完結するみたいな。この飲んだ瞬間はめっちゃうまいけど綺麗にもう後残らないみたいな、ね、立つ鳥は後を濁さずみたいな、なんかそういう感じですね。水みたいな。まず一番奥でのガラスの器に入っておりますのが伊勢エビでございます。その下お魚真ん中がカワハギとカワハギの肝でございます。ああこれか、肝。そうですね、こちら右隣にございますのが塩カンパチの幼魚でございます。こちらがサワラでご準備をしております。こちらの土佐醤油とご一緒にお召し上がりください。こちら伊勢エビですね。伊勢エビだけがこの地域のものではないと。でこちらが塩ですね。カンパチの幼魚と。でこちらがサワラですね。サワラは有名ですね、淡路で。こちらがカワハギの肝ですね。でこちらがカワハギ。はい、それではお作りいただきます。サワラからちょっといただきますね。濃厚っすね。うまい。で日本酒が日本酒が進むうまさ最高や。綺麗だけに綺麗に飲み干しますからね。これ気になるのはね、カンパチの幼魚。カンパチ好きっすからね。その幼魚、いやちょっとなんかなんとも言えない感じですけど、味はどうなんでしょうか。歯応えが若い味だ。なんていうの、すっきりした脂が乗ってるみたいな感覚。カンパチほどなんかしっかりした脂じゃないから、なんかこう年取ってもいくらでも食べれるみたいな感じですね。これは100切れぐらい食べたい。これすぐ飲み干してるな。スキッとしてるから、もうなんか重たい日本酒を飲んでる感覚じゃない。水飲んでる感じ。そして次肝、カワハギの肝いただきます。こんなんどうやって食べるの。この肝いただきますよ。これはうまい。うわ、これはこれはすごいわ。お酒がここまで進む味。いや、このお酒すごいな。なんか本当に水感覚で飲める。まあアルコール分13度なんで日本酒にしては低い。ますのでお気をつけくださいませ。はい、そしてカワハギ。これは日本酒初心者でも綺麗に飲め干せる。そういう意味で綺麗って名前ついたのかな。うまい。もうなくなってしまった。あっさりと。次の日本酒いってきます。わかめもうまっ。ナルトが近いからやな。全然違う。濃厚というかなんていうの、新鮮さがすごいわかる。わかめにものすごく価値を感じる味。すだちもねありまして、徳島ですね。徳島は穴場っすよ、ね。徳島とかなかなか注目されないですけど、いいとこいっぱいあると思います。それこそね、毛利チャンネルで発信していかないといけないですね。南淡路はね、そのやっぱ鳴門のいいものと淡路のいいもの両方合わせられるということで最強っすね。伊勢エビ。早く日本酒が欲しい。ちょっと日本酒頼もう。来ました。ここのオリジナルの日本酒。ホテル淡路。素晴らしい。関東の方聞いたことありますか？関西にいたら絶対にテレビ見てたら流れる CM です。こちらがですね、淡路島3年トラフグを使用しましたてっちり鍋でございます。淡路はフグが有名なんですか？そうですね、フグ有名です。通常のフグよりも時間をかけて育ててます。なるほど。淡路もね、フ
フグが有名とのことで、いやフグが有名といえばね、先日僕も動画出した下関だろうと僕は思ってたんですけど、下関はねそのフグの集積地として有名なんですけど、この淡路はですね3年かけてこのフグを育ててると。でフグっていうのは共食いをする魚ということで、共食いしないようにそのフグの歯をその漁師さんが抜いて3年こう育ててるということで、これもかなりのこだわりですね。だから多分味の引き締まり方とか違うんだと思いますね。まず野菜から入れていきます。淡路は野菜もねすごいこだわってソースからね、淡路で野菜の情報発信をしてる人僕は知ってますんでね。はい、それではこっそり残してた伊勢エビとさっきホテルニューアージ飲みたいと思います。ホテルニューアージ、これはうまい。いやもうこれ飲んだ瞬間にめっちゃCM 出てきた。さっきの綺麗とは違って味もすごい濃厚だし、キレの良さもあるし甘さもある、バランスいいな。これはなんかオーナーの方がめっちゃこだわってこれでいこうみたいな感じになった日本酒だなと思いますね。適当に作った感じじゃない、ちょっとね日本酒にしては高価なんで、いやこれはうまいな。ちょっと伊勢エビと合わせてみます。うまっ。刺身にも合うしこのフグにも合いそう。僕がちょっと入れるの遅かったんで火をつけ足してもらいました。うまいですね。そしてこのねホテルニューアージの日本酒なんですけど、このホテルニューアージグループで飲むか、そこでお土産で買って帰るしか飲む方法がないらしいです。貴重ですね。めっちゃうまいですからね。よし、はい、それではねいただきます。そして3年寝かせた3年育てたトラフグ。めっちゃうまい。じっくりやっぱねコツコツ育てるとか大事っすよね。僕の YouTube もね5年じっくり育ててます。美味しくないわけがない。このフグもそうです。3年ねじっくり育ててるんですよ。皆さんっておかしいな。普通の人だと短期的な利益を求めがちなんですよ。もう一発でバッと儲かるみたいなね、一発で結果が出るみたいな、そういうのをみんな求めてるんですけど、3年先を見据えて3年育てることってめちゃくちゃ大変なんですよ。で僕の YouTube もそうですよ。もうずっと赤字が続いてて成功するかもわからないみたいな、それを5年やり続けた。だからこそその味わいがある。このフグもそうですよ。でもしかしたら3年後に3年育ててる間に死ぬかもしれないじゃないですか。でそれでも育てて形にしてる。価値高いですよ。皆さんもそういうことを、ね、作っていきましょう。じっくりコツコツ続けてる。日記でもいいですよ。日記を3年続けてるでもいいです。ヨガを3年続けてるでもいいです。何かしらこう続けてること、それってすごい価値を生むと思うんですよ。いやこんなこと何にも価値にならないわって思ってることが実はめちゃくちゃ価値を生むことってあると思うんですよ。そんなことも教えてくれるんですね。まさに旅ラジオ同士ホテルニューアージ、これ正式な名前が分からん。淡路プラザ別邸空教えてくれるんですね。ホテルニューアージ、このお酒がまたさらに価値を高めてくれます。なんでこんな価値高いのに今まで撮影しなかったんやろ。僕の5年越しの撮影とも言えます。いただきます。うまっ。うましらっすね。映画チャンネルのファンで最近ねポテトチップスが映画チャンネルのコラボで始まって、僕はすぐ買いに行ってそれをね X でツイートしましたけども全く反応されませんでした。無念です。こんなにファンであるのに。でも僕は言い続けます。旅行系 YouTuber で映画チャンネルのファンは僕しかいない。そう思ってます。では次のお
料理が淡路牛のステーキでございます。こちら添えておりますソースが西洋わさび風味のソースでご準備しておりますので、ご一緒にお召し上がりください。西洋わさび。こちらも季節によって、このソースだったりが変わってきます。ありがとうございます。はい、肉料理いただきます。わさびの効き加減が絶妙で本当に美味しいですね。この季節に合います。このホテルニューアワジ、日本酒うますぎて酔っ払ってきたぞ。これ動画として採用されるんか、ね、いやー、淡路牛半端ないですね。甘みもすごい凝縮されてるし、淡路でその牛を育ててなんかその神戸に行ったりみたいな話もしますんでね。神戸牛ってやっぱめっちゃ有名ですけど、実は元をたどれば淡路だったり姫路だったりとかするんですけど、やっぱその源泉みたいな間違いないですね。うまい肉をリーズナブルに食べれるみたいな、そういう感じしますね。うまいですね。そしてこの野菜、淡路って野菜もうまいですからね。うまいね。ブランド牛がどっかで育ててね、最終的にそこの場所のブランド牛にするみたいなのありますけど、野菜はやっぱそこの地域のね新鮮さ、ハッピーにしてくれますね。すごいな、これ取っときたいぐらい。やっぱ年取ると野菜のうまさ超重要ですね。肉とかね魚がうまいっていうのは分かりやすいですよ。だからどんな年齢層にも当てはまることなんですけど、野菜がうまいっていうのはね、これはある程度年取らないと分からない要素かなと思います。間違いない。野菜うまい。そして日本酒もうまい。日本酒もなんかね、若い時は分からないけど40超えてから日本酒のうまさめっちゃ分かるようになった気がします。最高。こちら蓋を取りさせていただきます、こちらがですね、渦の幸グルメブルーテでございます。こちら使用しております魚介類はエビとカワス、カワハギでございます。こちらソースですね、こちらがカブラのソースでご準備しておりますので、ご一緒にお召し上がりください。いただきます。うまっ。いや上質やな。エビも淡路のもの、プリップリ。ブロッコリー、うまい。肉とかね魚がなんかいいものっていうのは分かりやすくていいんですけど、野菜がうまいって僕何より贅沢やと思いますよ。はい、こちらナルトミモザ来ました。これも淡路らしい。まあナルトっていうからちょっと徳島も入ってるけど、ナルトミモザといえばね、なんかアカペラっぽい感じを思い浮かべますけど、すいません、アカペラ歌うほどの歌唱力はないです。いただきます。美味しい、美味しい。思わず美味しいとか言ってしまった。普通それぐらいうまい。一つ一つがうまい。わかめもナルトやからうまいからな。最強やな。淡路は野菜もうまいしフグもうまいし、でもわかめはナルトうまいしタイもナルトうまいし、そんなん掛け合わせたら絶対負けへんやん。普通半端ないな。うまい。やっぱそういうのも教育あるんですか？そうですね、できたらその利き手に合わせて置いてあげる方が親切だよっていうのはありがたいです。いや僕も左利きやから、めっちゃ意識してますよ。あ、そうだった。やっぱりそのホテルさんによって全然やっぱり意識してないとことか意識してるところがあって、素晴らしいですね。いや本当にね、ありがとうございます。これが赤だしですね。じゃあいただきます。相原で採れた大きな光を漬物でいただきたいと思います。漬物うまい。めっちゃシャキシャキやん。びっくりした。漬物でそんなびっくりすることないですけどね。正直京都よりうまいっすよ。京都はね、ほっといても観光客増えますからね。京都よりもうまい漬物、淡路でいただきます。米もうまっ。もちろん。いやなんかね、よくいろんな宿とか行って
最後にねこうご飯と漬物でそれで腹を満たしてなんかこう満足感を得らせるんだろうみたいな感じで思ってましたけど、めちゃくちゃうまいやん。何これ、これうまい。この味噌もうまそう。ご飯進む。少年時代に帰ったかみたいな。高校生だった頃思い出す。うまっ。お米がこれほど美味しいと思うことがあっただろうか。それぐらいうまい。だからしめっちゃこだわってる。最後の最後に畳みかけてみましたね。ご飯が進む究極のセット。うまっ。ご飯めっちゃうまいな。ご飯がうまいのは罪ですよ。僕みたいに糖質制限してる人にとってはね、罪です。よくない。モーリーミシュラン三つ星与えます。半端ないわこれは。最高でした。これは皆様にも味わってほしい。間違いないです。上のみかんが淡路島のみかんでご用意させていただいております。こちらの上のお花も食べられるベルローズというお花です。じゃあいただきます。スイーツ。やっぱいいところはね、スイーツまでうまいんで。チョコ濃厚やな。酔っ払ってて思わず張ってしまった。チョコが濃厚なのとやっぱフルーツめちゃくちゃうまい。レベル高すぎる。淡路島の地野菜、オレンジクイーン、メイクイーン、キャベツ、シャトルクイーンではもうちょっと読めないですけど、いっぱいあるんですね。だから野菜もうまいんや。この野菜もぜひ食べてほしいな。ここがラウンジになってますね。この時間はお酒も飲めますね。こんな感じでお酒も飲めるようになってますね。これは嬉しい。が飲めないあなたでもこんな風にね、オレンジジュースとかも用意されてます。そして飲むヨーグルトとかプリンとか淡路島牛乳も飲み放題です。そして淡路島牛乳を使ったカフェラテも飲み放題です。このワインだけいただきましょうかね。じゃあこれいただきますね。はい、珍しくね、朝早く目覚めましたが、もう鳥とかの鳴き声しかしてないですね。最高の静寂じゃないですか。朝から動画編集頑張ってます。明日公開なんで急がないと。ここの扉を開けたらめっちゃ開放的になりました。朝一の温泉最高やな。最高。美しいです。鳴門大橋。最高っす。いやー最高ですね。はい、それではね、朝食会場を取らせていただきます。朝食はね、ビュッフェスタイルになってるんですけど、一つ一つ説明はしません。ざーっと見て、淡路らしいものだけちょっとピックアップしたいと思います。この辺ジュース類ですね。淡路島牛乳もあります。はい、こちらはコーヒーとかですね。淡路島の地野菜のことも書いてますね。こちら和食系ですね。野菜に温泉卵、イカのお作りもあります。これもいいですね。アジの一夜干しと姫鯛の若狭焼き、し巻き卵、南京のそぼろ、小松菜のおひたし、茎わかめかな、イワシ佃煮、
焼きちくわタコ天ですね。朝食には欠かせない手作りオムレツもあります。この辺はアメリカンブレックファスト系ですね。島野菜と淡路牛の煮込み、ミネストローネもありますね。はい、こちらフルーツ系、ドライフルーツ系もありますね。くるみとかもあります。でシリアルですね。で牛乳は淡路島牛乳ですね。コーヒーゼリーもあります。ヨーグルトもありますね。フルーツカクテルとマカロンショコラ、ちっちゃあんこのソース、ライスプリンやって、鮎原産絹光と鮎っていうのかな、ライスプリン。こちらパン系ですね。湯豆腐もあります。こちらは漬物系ですね。健康的ちりめんじゃこもあります。じゃこ飯もできるんですね。お味噌汁、自慢のお味噌汁とのことです。そしておかゆ、納豆、絹光。はい、結構取っちゃいましたね。魅力的なものがたくさんありまして、じゃこ飯です。糖質制限している僕からご飯を食べる気にさせられました。じゃこ飯、そして地野菜たっぷりのサラダ、そして卵焼きとか、この魚系もね淡路島らしいですよね。そしてイカのお作りまで、そして淡路島牛乳と野菜ジュース、自慢の味噌汁、ヨーグルト、これも淡路島ヨーグルトってなってました。そして淡路牛を煮込んだおスープとか、うまそうですね。はい、それではね朝食いただきたいと思います。素晴らしい景色が見えてます。ちょっとその姿をここで映しときましょう、ね、ちょっとインサートしてください。鳴門大橋が見えてます。鳴門大橋を眺めながら朝食いただきます。そして朝目覚めの牛乳から、牛乳だとごくごく誇張できへんからストローになっちゃうんでね。しまった、ストロー口ここにあるのにこう開けてしまった。あるあるっすね、牛乳あるある。全然刺さらんぞ。ストローのサイズは違う。刺さらんな。刺さらんのでもうこっちからやります。豪快にねスラムダンク的な飲み方します。淡路の牛乳いただきます。うまいですね。じゃあいただきます。野菜うまっ。淡路島の野菜うまいですね。シャキシャキやし、なんか味の深さが違う。玉ねぎもうまそう。玉ねぎも絶対淡路島だと思うんでね、これでまさか違うとこ北海道でしたとかって言われたらちょっとね問題つけて。で味噌汁うまい。なんやろ、すごい濃厚。わかめもうまいですね。鳴門がねやっぱわかめ有名なんで、もうこの鳴門すぐ見えてるんでね、やっぱわかめもやっぱりいいんでしょうね。この魚いただきます。うまいな。一つ一つやっぱ美味しいですね。いや野菜とか海のものとか全部うまいですね。いよいよじゃこ飯いただきます。うまい。割り箸折れました。初やな。モーリーチャンネル、それぐらいこのご飯がめっちゃしっかりして、昨日ね夕食いただいた時に、お品書きのところに QR コードがあって、ちょっとその時見てなかったんですけど、それをこの朝にね見てしまったんですけど、結構ねその淡路の食材について書いてくれてますね。昨日食べたその淡路島三年トラフグとかね、ミネラル豊富な天然の漁場で国内産に稚魚のみを通常は2年育てるところを3年かけることでより引き締まった一味違う濃厚なうまみ歯ごたえコクと絶品を極めましたとかね。しらすのことも書いてますね。しらすは岩屋で水揚げされた中から職人が目利きした最高鮮度のキレイモンのみを使用と。さらに半生もしくはよく乾燥させたしらすはちりめんとして島を代表する海産物ですと。このちりめんじゃこ飯がそういうことですね。しらす有名ですもんね、淡路島ね。さわらも昨日食べましたね。いろいろ書いてます。わかめも淡路島のわかめは色が鮮やかで柔らかさの中にもコシがあり、中でも鳴門海峡のわかめは鳴門わかめと呼ばれて有名ですと。まさにその通りでしたね。淡路島牛乳もね、これ栄養豊富な飼料で育っているのでコクのある風味豊からしいですよ。素晴らしい。トマトもね、これ味が濃いのが特徴。
南アジアのね動画でもそのトマトのことね言いましたね。素晴らしい。そんなことを感じながらいただくとより美味しいですね。そういえばお箸折れて食べれてませんでした。食べます。いただきます。ご飯も美味しいけど5倍美味しくなるな。こんなにちっちゃいじゃこなのになんか一つ一つ存在感を感じるな。これはご飯50杯食べれるわ。はい、それではね、このなんかちっちゃいマカロン、これめっちゃ大量に取ってるしいたんでね、めっちゃうまい説あるんですよ。いただきます。確かにうまい。サクサクなのになんか中ちょっとしっとりな感じで、淡路島牛乳にめっちゃ合う。ちょっと気になったライスプリン、どういうことか。あんまりご飯意識しすぎるとちょっと面食らう感じありますけど、こういうおやつあったな。なんかぜんざいみたいな。全然ありですね。でもダントツ多分雰囲気があるのはこっちかなと思いますね、マカロン。はい、そしたら淡路島ヨーグルトですね。これうまそうですね。牛乳があんだけうまかった。透き通った感じでうまい。ソースがキウイソース入れましたけど、そのソースとの相性めっちゃいいですね。サラサラっすね、なんか。今日も淡路島牛乳で作るカフェオレいただきます。はい、ホテルニューアジプラザ淡路島宿泊させていただきました。率直な感想で言って素晴らしい、ホテルだったなと思います。で、このホテルのねコンセプトというか、そのホームページにも書いてあったのが、何もしないを楽しむみたいなことを書いてまして、これってまさにねこのモーリーチャンネルでよく言ってる、僕は離島行った時にねよく言ってる、こう何もしないっていう時間が自分のこう人生を振り返ったりとか、いろんなアイデアが浮かんだりとか、そういう時間も大事だっていうことをね僕はよく言ってるんですけど、まさにそれを体験できる宿だったなと思います。もちろんね他の動画でも言ってるように、例えば離島に行ってもらって、そういう自分のねことを考える時間、夕日をこうゆっくり眺めたり朝日を見に行ったりとか、ただただ何も やることはないから、それは実は貴重な時間なんだよっていうことなんですけど、もちろん離島に行ってもらってもいいんですが、やっぱなかなかね、飛行機代も高いし時間もかかるしみたいな、なかなか行けないっていう人も多いと思います。しかもやっぱり離島になってくるとなかなかこういうなんていうんですかね、ちゃんとした宿もない離島なんかも多いです。人口が例えば1000人台とか、ましてやその100人も満たないみたいなところだと何もなくって、その考えられることは多くて、僕はおすすめなんですけど、やっぱねおばあちゃんの家に泊まりに来たみたいな宿は嫌だという方も多分いらっしゃると思うんですよ。でそういった方が、こういう宿をね利用することで、宿自体はめちゃくちゃ洗練されてるじゃないですか。でもやっぱ淡路島っていう島の感覚と、やっぱり朝とか夜とか外の音を聞いてみても、もう鳥の音とか動物の音しか聞こえないみたいな、そういうねなんか無の時間というか、なんかその人生の余白というかね、余白の時間をこう過ごせるっていうのはすごい貴重なことだなと思います。まさに大人な人ほど大人な人こそ分かるいい宿だったと思います。でお値段なんですけど、僕が今回泊まらせてもらったところはある意味スイートルームみたいなところに当たるんで、やっぱり値段的にも4万円とか、超えてくる感じになってるんですけど、僕動画の中でも見せたお安いお部屋だったら1万円台で泊まれます。それで朝夕付きなんで、朝ご飯だけがついてるプランとかもあって、それになると1万円台前半とかでね泊まることができるんで、それだったらめっちゃいいんじゃないかなと思います。でアクセスはね、ベストはやっぱ車で来るのがいいと思います。車で来て、観光の周辺なんかも楽しんで帰るのがいいと思うんですけど、もう本当にホテルステイだけ、この無の時間だけ楽しみたいみたいな方は、神戸のね三宮からバスが出てまして、福良っていうとこかな、その淡路島の福良っていうところまではバス出てるんで、その福良までは送迎がされてるっていうことなんで、車運転できないとか車乗りたくないみたいな方も来ることができます。それでこんな非日常で、しかもちゃんと温泉もあって、その環境もねめちゃくちゃ快適なで、ご飯も美味しいみたいなを楽しみに来るっていうのは全然ありだなと思います。ぜひ体験してみてください。素晴らしいホテルでした。
いかがでしたでしょうか。同じ兵庫県に住んでいながらこんな素晴らしい宿があることを今まで知りませんでした。なかなか離島には行きづらいけど離島気分を快適に味わってみたいという方には本当に最高な宿だと思います。本当に最高な宿だと思います。まさに大人の穴場旅行先ですので、ぜひ行ってみてください。概要欄に詳細を掲載しておきますね。このような動画をもっと出してほしいと思ったら、ぜひ皆様のいいねコメントをお願いいたします。メンバーシップではここでは絶対に言えない旅の裏話や近況報告などさせていただいております。メンバーもどんどん増えておりますので、皆様の参加をお待ちしております。 LINE 登録でお得な情報を配信いたします。登録お願いします。僕と一緒に仕事したい方はぜひ気軽にメッセージください。詳しくは概要欄をご覧ください。人気の気流リュックモーリーショップで買えます。旅行にめちゃくちゃ便利です。皆さん旅行行くのにキルリュック使ってますか？これ今僕着てるんですけど、見てください。これパッと見そんななんか物入ってるように見えないですけど、実はめっちゃ物入ってます。財布はここに入ってますし、名刺、パスポート、イヤホンも必要ですね。急にスイッチやりたくなったら任天堂スイッチあります。で対戦したいなって言ったらもう1本入ってます。それ入れても薄いんです。そして鍵ね、車の鍵つけたりとか財布だったりとかも入れることができます。財布何個入れんねんって話ですけどね。そして外側にももちろんポケットも2つついておりまして、除菌シートだったりとかも入れれますし、なんと後ろにですねペットボトルもですねこう入れることができるんですよ。これだけでもめっちゃ入るやんって思うけど、なんとこの後ろにですねパソコンまでこれだけ物が入ったらもう旅行先でご飯食べに出かけよう、でもスイッチやりたいかもしれんし、仕事ももしかしたら入るかもしれん、喉も渇くかもしれんみたいな、そんな心配性なあなたでも全部入れていきます。リュックとか背負ったらスリにあったり怖いじゃないですか。キルリュック旅行する人には絶対必須です。旅は自己投資。僕のことをもっと知りたい方はサブチャンネルをチェックをお願いいたします。